が閉まります。閉まる扉にご注意ください。無理な乗車はやめてください。まだの列車をお降りください。ご乗車ありがとうございます。この電車は千里中央行きです。次は中津です。Thank you for riding with us. This train is bound for 千里中央。The next stop is 中津。Station number M15。併合いたした電車グローバル人材のサービスからロバート・ボルターズ・ジャパン総合人材サービスのサンレディースへお越しの方は次でお降りください。扉が閉まります。ご注意ください。次は西中島南方です阪急線がお乗り換えです。出口は左側に変わります。The next stop is 西中島南方 Station number N14。Passengers transfer here to the Tokyu line。車内では携帯電話はマナーモードに設定の通話はご遠慮ください。また優先座席付近では混雑時には電源をお切りください。皆様のご協力をお願いします。まもなく発車をいたします。閉まる扉にご注意ください。次は新大阪です。新幹線 JR
口が右側に変わります。The next stop is 新大阪 Station number M13. Passengers can transfer here with Shinkansen and JR line. 総合不動産のサムティミラブルゼロのサイエンスヘルディアグループヘルディア DCA の人が次でおりください。新大阪新練馬大食堂前です。新幹線 JR 線はお乗り換えです。右側の扉が開きます。ご注意ください。新大阪 We will be stopping at 新大阪 Station number M13. Passengers transfer here Shinkansen and JR line. The doors on the right side will open. Please be careful of the train doors. 次は東三国です。The next stop is 東三国 Station number M12. お客様にお願いします。車内および駅構内で不審物を発見された場合は触らず直ちに乗務員または駅係員にお知らせください。5号出口ジョブフルな明日を描くアウトソーシング企業ジャパンクリエイトグループ医療系国家資格取得の新大阪歯科技工士専門学校新大阪歯科衛生士専門学校ものづくりを技能で支える溶接機械加工の訓練施設テクニカルファームへお越しの方は次でお降りください。東三国右側の扉が開きます。ご注意ください。東三国 We will be stopping at 東三国 Station number M12. すぐの発車となります。閉まる扉にご注意ください。次は江坂です。The next stop is 江坂 Station number M11. お客様にお願いします。座席はできるだけ譲り合っておかけください。なお優先座席はお年寄りや体の不自由な方などにお譲りくださいますようご協力をお願いします。保証の相談は国民共済コープ共済ショップ江坂店ビジネスと観光のサニーストーンホテル愛され続けて60周年ワンタン麺のエースコップへお越しの方は次でお降りください。
をご利用いただきまして誠にありがとうございました。まもなく江坂に到着いたします。この電車は千里中央行きです。この先もどうぞ気をつけてお帰りください。またのご利用お待ちしております。扉が閉まります。ご注意ください。緑地公園です。お忘れ物ないようお降りください。千里中央行き発車します。閉まる扉にご注意ください。
お忘れのないようにください。ご視聴ありがとうございました。大山大です。千里中央行き発車します。閉まる扉にご注意ください。おです。